泥酔者の本。そして終電がなくなった深夜となれば。Heo. Leo. そして一軒のコンビニエンスストアで40年は酒飲みにしておっとったんやと。なんでそんげにいたら兄ちゃんになわねな。トイレの順番をめぐって若者と喧嘩になったという50代の男性。幸い殴られた傷は